海仏印停戦協定の会場となった帝国軍艦乗り組みの海軍陸戦隊将兵は2月4日軍艦旗を翻して後部堂々と西言支柱を行進、沿道市民の喝采を浴びつつ先の大戦に倒れた仏印無名戦士の碑前に整列。仏印海軍陸戦隊徒列のもとに原部隊長は花輪を捧げてその礼を弔い、並み居る市民の感激を集めました。